はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。今回もロストジャッジメントパート36始めていこうと思います。今回ももうちょっとだけメインストーリーやろうと思ってて、 RK のバックが楠本玲子ではってちょっと疑い出したんですよね、矢上さんたちが。で、つくもしとちょっと話そうっていうとこで帰ってきました。矢上さん、もう帰ってきたんだ。うん、ただいま。てっきりどこぞで夜までお楽しみかと思ってましたか。何やと思ってたん。今からここで楽しむつもりだよ。また楠本玲子のことを調べてほしいんだ。うん、彼女が RK の黒幕だったかもしれない。まあまだ可能性ですけどね。つくも、こないだ見せてくれた楠本玲子の写真また出してくれるか。でもここでまた厚労省トップが悪者やったら、前作もそうやったし、言っちゃうけど、ほらこちらを見てくだされ、矢上氏。またって感じになっちゃうけどな。楠本玲子が厚労次官になったのは今年に入ってからですね。はいはいはい、まだ1年経っていません。今も評判はいいみたいだな。少なくとも彼女を悪く書いた記事は見当たらないようです。組織のしがらみにとらわれない省内改革、天下り企業にも厳しいメスって大活躍みたいだね。事務次官って官僚の一番偉い人でしょ。ああ、そんな人が過去に息子の復讐をしてたとして、そのことを知っている桑名の口を塞ぎたがってる。そういう事情だったら何かのつてで RK を動かすかも。何かのつてでというあたりがやや雑ではありませんか。そうやねんな、それは、うん、うん。ただ RK は桑名さんを探しながら沢先生を、その、ああ、沢先生を殺して俺のことも殺そうとした。普通いくらヤバい組織でもそんな簡単に殺しなんてしない。リスクが高すぎる。でもそこに黒幕がいて、大きな後ろ盾になってるなら話は別だ。例えばそれが事務次官ってことなら腑には落ちる。ネット覗いてるだけじゃ何とも言えないね。やっぱり本人に直撃するしかないんじゃない。直撃か、いつもみたいにさ。しかしそう簡単に会えるものなんでしょうか。ねえ、楠本充は今も意識不明でいるんだったよな。ええ、どこかで入院してるならそこを張り込むって手はある。あ、なるほど、それありだね。ん、おやおや、これは。ん、どうしました。ネットに速報が、沢先生の殺害犯を手配とあります。え、でニュースでもやってますね。手配された犯人は私立高校の教員沢陽子さんが自宅マンションで殺害された事件で、神奈川県警は自称便利屋の北方優容疑者を指名手配しています。おいおいおい、桑名、なんで。犯人は RK の相馬でしょ。事件の前後、現場周辺の防犯カメラに姿が映っていました。また10年以上前から偽名を使用していたとみられ、警察は沢さんと何らかのトラブルがあったとみて行方を追っています。なんでそう、警察は相馬じゃなくて桑名を。これは今どういう状況になってるんだ。やっぱり楠本玲子なんかねえ、その黒幕に都合がいいように警察を動かしてるわけじゃないですか。あれ、やっぱそうなんかな。矢上氏、桑名さんが防犯カメラに映っていたのなら、そこには RK の連中も同じく映っていたはずですよね。そうそうそう、ああそうだと思う。もっと言えば俺もどっかしら防犯カメラで撮られてたはずだ。ああ確かに。なのに警察は桑名だけを指名手配してる。なんでだ。よし、聞いてみよう。ナベさん、県警の渡辺刑事。うん、三越場殺しも担当してる。探偵さんか。何しとんねん。どうも、桑名が沢先生を殺したって何か証拠でも出たんですか、鍋さん。ニュースは見たんだろ。うん、
桑名は現場近くの防犯映像に映ってたし、被害者とは窮地の中、おまけにずっと偽名を使ってた不審者だ。いやまあそれはそうかもしれんけど、俺は沢先生が相馬にアイスピック突きつけられてんのを見てます。現場には RK の足跡もたくさんあった。なのに桑名が犯人ですか？捜査本部はそう言ってる。俺に噛みついたって何も出てこねえぞ。何があったんです？また上からの圧力ですか？そうなんでしょ。桑名だって重要参考人だろうが、それに組織には組織なりのやり方がある、お気楽な探偵は引っ込んでろ。だいぶイライラが溜まってるみたいじゃないですか。そっちは今どこです？まあ言えへんこともあるんやろうな。会って話せませんか？同僚に言えない愚痴とかも聞きますけど。桜井に言えないこと。鍋さん、お前に会ったとこで話せることは何もねえ。切られちゃったよ。そっか。矢上氏、今電話してた相手の周辺の音を拾わせていただいてました。え、仕事早っ。幸い賑やかだったもので、鍋さんの位置がつかめましたぞ。音だけでわかんの？本当かよ。すごっ。中華街のメインストリートですね。すぐに向かえばきっと見つけられます。でも会いに行ったからって話聞いてくれる？鍋さんはなんて考えてるうちに鍋さんはどっか行っちゃうよ。鍋さんは聞いてくれんちゃう？さすがフットワークの矢上探偵事務所。叶わないね。一緒に来てもいいねんで、杉浦くん。鍋さんは中華街のメインストリートだ。とにかく捕まえて話を聞いてみよう。先に行く楠本玲子より鍋さんか。はあ、話しかけれる？この二人は。あ、だんまりか。よし、じゃあもう早速行っちゃおう。いや、しかしな、バックが事務次官やから殺しも自由っていうか、結構割と堂々とできるんやっていうロジックは前作通りすぎるよなっていう感じもちょっとしちゃいますけどね。あ、で、中華街、さてさて、中華街近くまで来ました。だがミニマップ的にはここ全体、中華街全体が光ってて、まあ、鍋さんどこかなって、ここからはほんまに足で探す感じかな。お、矢上。お、お前何やってんだこんなところ。 あっちから。あ、鍋さん声かけてくれた。あ、それとそちらは確か桜井もおんのか。桜井だよ。邪魔やな。そうでしたね。お前ここにいるのは偶然じゃねえだろ。鼻の利く仲間がいるんです。そうなんですよ。そいつらも俺も今回の警察の動きには嫌な匂いを感じてる。なんだと？いやだってさ、沢先生の件で警察が RK を追わないのはなんでです？それとも俺が知らないだけでもう調べ終わったんですか？こんなとこで話せることじゃねえ。じゃあどこで話せるん？おいこら、警察が真っ当に機能しているか怪しいんだ。おとなしく言うことを聞く義理はないよ。なんだと？いや何も反論できひんやろ。俺はちょっと便所だ。先に署へ戻ってろ。え？お前も来るだろ、矢上。そろそろ小便したい時間のはずだ。そんな時間のはずだ。ええ、言われてみればそうですね。ついてこい。桜井さんは混んでいいよ。いやでも桜井さんはこの警察の動きに苛立ってないの？怪しい。えらくロマンチックなところまで連れてくるんですね。いい景色。ああ、クソみてえな話をしなきゃなんねんだ。景色くらいは良くなきゃな。でも話してくれるんやな。県警は沢先生の件、本気で桑名が犯人だと考えてるんですか？そんなわけないよな。遊び半分で指名手配なんかしねえよ。え、いや、え、出てる。桑名一人だけに。その本名は北方優。ずっと偽名でいた挙句、事件のあった時刻、昔の教え子の殺害現場に来てた。俺の目から見ても十分怪しい野郎だね。でも他に怪しいやつも映ってたろ。 RK の相馬はどうです？そうそう、あいつだって周辺の防犯カメラに映ってたはずです。先生のマンションに入ってくとことか。映ってなかったよ。え？
なバカな。誰か消した。いや、言い方が悪かった。現場周辺で RK を捉えた防犯映像は残ってない。消しとる。なんですそれ。三越場殺しが起きて以来、警察の上の連中はとにかく政治ってやつにかまけてやがってな。警視庁とどっちが江原を取り調べるか手柄取り合ってる頃までは俺もまだ理解できた、うんうんうん、だが殺人動画が出てからはガタガタだ。今回の沢先生の件についちゃもうわけがわからねえ。ちゃんと捜査してよ。上にいる誰かは本気で何か事件の真相を隠そうとしてる。隠せるつもりでいる。このご時世にだ。何の話です。警察が組織ぐるみで何か隠してると。まず沢先生が殺された現場周辺の防犯映像だが、押収後に警察内部の誰かが消した。桜井ちゃん。 RK の連中が映ってたであろう部分のデータがどこにも見つからない。ほんまにないんや。防犯映像消した。ああ、残ってたのは桑名がマンションを出ていく姿だけだ。八神さん、お前が映ってた部分も消されてたよ。事件の前後、防犯映像に映ってた不審者は桑名一人だ。八神さんすら消してんねん。誰が防犯映像を消したんだ。うち桜井が怪しいと思うねんけど。誰ならそんな真似ができる。桜井じゃ無理か。お前も手引け八神。三越場の件も沢先生の件も追うだけ無駄だ。沢先生の件は引けへんで。こいつは最悪のケースだが、桑名はこの先事故に遭うぞ。え、何？見つかったが最後うっかり何かの弾みで警官たちに殺される。え、暴れたところを取り押さえたら死んじゃいましたとかな。どうも警察の上にいる誰かは桑名に消えてもらいたいらしい。うーん、あんた本気で言ってんのか。桑名は何かでかい力にロックオンされてる。だが消されると予想がついても止めようがねえ。俺はもう他の事件を追うよ。諦めんの？お前も組織の一員になりゃわかる。自分の身内がどうしようもなく腐ってたら見ないふりするしかねえだろ。まあリアルな。もっとわかりやすい悪党を捕まえて真っ当な刑事でいたいんだよ。ざけんな！うん、臭いもんに蓋をして身内以外の悪党にだけ正義面で説教垂れんのか。あんたそれでも刑事かよ。てめえ誰に向かって口聞いてんだこの野郎。どっちの気持ちもわかるな。うわ、おい、あ、それはまずいでしょ。鍋さん、まだ話は終わってねえだろ。鍋さん、防犯映像を消すことができんのは誰だ。うっかり桑名を殺させたいのは誰なんだ。そいつを知ってお前に何ができんだ。エボ探偵、知ってはいんの。いや、手を引け八神。お前のためにも言ってんだ。俺のためなら手を引くなと言ってほしいね。やんのか。うんざりなんだよバカ野郎が。やるんかい。鍋さん、いくらいらこの分からずや。いや、でも鍋さん一応こっち肩気やし、こっちは穏便に話そうと思って来てるんですから、先に手出すのはまずいですよ。いやでもな、八神さんもなマジかよ警察そこまでみたいなこと言うてるけど、前作のあれやこれやあってんやから、八神さんも警察もなんか全然当てにならん側面あるなみたいな失望してていいと思うんですけどね。もう身に覚えがありすぎるでしょう。ていうか鍋さんの威力強いよ。ちょっと待って、ちょっと待って、どうしようかな。流れにしよう。いやそうか、まあ、えい、めい、しゃい。あ、うまいこと言ってる言ってる。これで警棒取り上げられたか。いや、まあでもさすがにやな。え、ちょ、え、え、ちょ、あ、まあ、あ、やー、うわ、ポイされた。待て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 、ちょっと待て。まさかスティック倒しってからのボタンっていうキューティーあるとはちょっと思ってなくて、うまくできませんでした。今度こそこうしてこう、あ、え、
そろそろか。お、今度こそ。よいしょ、できたー。はー、あ、危ない危ない。ナメさんをポイしろ。あ、でもそうではないのか。悔しいな、悔しいな。ナメさんをポイしたい。さすがにつかめへんよな。いや、今燃えてるからちょっと一応ちょっと距離取ろう。あ、やばい。どっからでも来な。今だ。よし、これで、よし。あ、猫パンチか。よしよし、減らせ減らせ減らせ。よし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 。もうナメさんの顔面ボコボコやろ。いや、でもまだか、まだか。くそ、できれば回復は使わずにやりたいところやけど無理か。ちょっと待って待って待って、待って、危ない。ああ、ギリギリやった。もうもう飲んじゃおう。ああ、やっぱり飲むしかないな。最近ボス戦は絶対に回復飲んじゃってる気がする。いや、飲んでいいねんけどさ、別に縛りプレイとかしてへんから。けどやっぱりな、回復飲んじゃうとちょっと負けた気分になっちゃうから。飲まずに越したことないなとはちょっと思ってんねんけど、どうせやったらハグキューブも飲んじゃおう。はあ、ま、どうせ回復するならもうマックスまで回復しちゃいますよ。で、で、よいしょ、よし、これで決まれ。あとちょっと。最後ちょっとしょっぱかったけど、まあいいでしょう。ナメさん、肩着に何もしてない。肩着に警棒使って殴りかかんのはさすがにまずいでしょう。沢先生は鍵閉めてたドアを破られて自宅に押し入られました。そこへ入ってったのが RK の相馬です。アイスピックを突きつけられて怖かったんでしょう。俺が彼女を見つけた時、開きっぱなしの目には涙が溜まっていました。なのに警察は相馬を追わずに桑名を追ってる。そこの刑事は違う犯人だと分かってるのに、どうしようもないことだと言う。なら俺が彼女に代わって声を上げ続けます。それを止めに来る奴が真犯人とその黒幕だ。ナメさん、悪者の笑い方してんで。なるほど、そうかもな。でももしその黒幕に心当たりがあんなら、事前に聞いておきたいんですけどね、ナベさん。心当たりは、警察の中に誰か桑名を殺したい奴がいるわけですか。あるんかな。沢先生の件を調べ始めるとすぐ県警の上から犯人はこいつだと資料が降りてきた。ほう。それはお前が名指しした相馬の資料じゃなかった。通称便利屋の桑名、北方優の資料だった。ふんふん。おかしいよな。事件直後、現場にいる俺らよりも先にお偉いさんたちが犯人分かっちまったってんだからよ。そうやんな。その北方の情報は誰から。誰から。俺は知らん。ただ公安筋の情報とだけ説明があった。公安。警察庁のな。公安。警察の公安は要するに日本のスパイ組織だ。あ、そうなん。そういう言い方でほんまに正しいの。外国の工作員や暴力団、政治団体とかを監視する。あ、まあ監視、うん、そうかそうか。その目的は犯罪者の逮捕というより治安維持のための情報収集と内情分析だ。はいはいはい。沢先生の件をなんで公安が。公安、うん、どうも連中のお目当てはカムロ町の半グレ、RK の犯罪者ネットワークらしい。東上会ってヤクザが解散して犯罪者たちがどんどん地下に潜ってるだろう。で、公安としちゃそいつらの動向を把握するには
RK を捕まえるより泳がせて監視し続ける方がいい。どうせ悪党なんていくら捕まえたってすぐ次のが出てくるんだからな。でも見逃してやるのは、RK を潰したくないってこと。なんかだから沢先生の事件に目をつぶるっていうのか。本末転倒やな。たった一件の殺しで RK を一網打尽にしたらまた新しい情報源を見つけなきゃならんからな。たった一件の殺しで公安の立場で言えばだ。ああまあね、バカな。ナベさんの意見じゃないけど、大ピラにそう言ってるわけじゃねえ。公安によると沢先生を殺したのが RK でないことは確かだとさ。なんで。なんだよそれ。その根拠は。根拠ないんだよ。ないんかい。おまけに RK の相馬ってのを警視庁に問い合わせたが何の記録も出てこねえ。前科も戸籍も写真の一枚さえもな。つまりどういうこと。名を消した男や。相馬和樹って男は記録上存在しないってことだ。それが元々なのか誰かに隠蔽されたもんかはわからねえ。代わりに公安は桑名の資料をすぐに一式揃えて送りつけてきやがった。そしてそいつが沢先生を殺した星だと上に号令をかけさせた。そんな理屈が通るのかよ。通っちゃったんか。要するに桑名は RK の身代わりだ。公安は沢先生の件をそれで幕引きにしたい。全然納得できへんやん。あとは桑名さえ黙っててくれりゃ帳尻を合わせられる。あ、だから事故で。あんたはだから桑名が事故に遭うって。ああ、臭いもんは全部水に流しゃ蓋を閉める必要もなくなる。そんな、さすがにもう警察、まあもう警察だけじゃなくて国国家のねえ機能としてもう腐りすぎてる。沢先生殺害を全部桑名のせいにするのはさすがの公安でも難しいはずだ。あ、でもそう、いや、できちゃうんじゃん。さすがに難しい？公安だけじゃ？公安だからこそできるとかないの？でも桑名を消して死人に口なしとすれば、ああうやむやにすることはできるかもな。なるほど。公安って具体的には誰なんだ？そいつの名前は。あいにくそこまで知らせてもらっちゃいない。俺はお前が考えているよりずっと下っ端なんだよ。じゃあもっと下っ端の桜井は白か。なんかうち、はい、気に食わんから、ま、え、偉人町でか。え、ん、ん、そうか。え、わかった。桑名さんが事故に。また何かあったら電話してくれ。会ってないやろな。桑名が現れた。え、偉人町でさっき目撃情報ありだ。あいつがこっちに戻ってきて。でも危ないのに。まだ裏は取れてねえかな。なんで戻ってきた。場所は副特徴コミジュルって連中がいるコリアンタウンだ。今警察が向かってる。コミジュル、孫悲がかくまったか。韓国語で雲の巣って意味だと。見たことねえか、建て増しした廃墟みてえなやつ。そこに桑名がいたって。うちは知ってるけど俺から聞いたって誰にも言わねえよな。言わへん言わへん。そんなに暇じゃないよ。このままだと桑名は事故に遭う可能性があるんだろ。だからあんたは俺に奴の居場所を教えてくれた。あいつに会えたら言ってやれ、お前を狙ってんのは天下の公安だってな。まあ鍋さんもこうなってしまってんの悔しいんやろうな。ありがとう、なんやかんやで手伝ってくれて。いや、コミジュルか。まあコミジュルなら桑名さんの味方。桑名さんが駆け込むぐらいやからコミジュルは桑名さんの味方をするんやんな、多分。多分ね。いや、駆け込んだんやとしたら桑名さんもコミジュルにかくまってもらうことを目的に危険な中偉人町に帰ってきはったんよな、想像するんやけど。いや、コミジュルか。え、孫悲会えんのかな。あ、これじゃなくてここね。おし、じゃあ向かおう。いやでも孫悲はハンピン・リューマンもまとめなあかんから
逆にコミジュラはハン・ジュンギ一人で一人メインで取りまとめてたりする可能性もちょっとありますよね。ハン・ジュンギにあるか、もしかして。お？電話？